アベントドール LB ワークド SVR のね、オーケー、トロピオね、谷さんのところのトロピオレベーシンカー決勝です。やったー。ここは地味に来ます、地味に来ます。来ております。いいですか。さあ、レースで使ったトロピオね、これはね、インチキ車検で車検を取ってしまったっていうね、あのトロピオ号、いいですか。じゃあジャッジ後ろついてください。ジャッジ後ろついてください。違うんですか。はい、3アクセルして、ね、で最後で2号っていった時に目いっぱい、ね、エンジンを壊してもらうまでね、吹かしてもらう。それで最終勝ったね、あの人たち子供たちが旗を上げた方が勝つということです。はい、さっきはね、あのブラックエンペラーのね、ゴッドスピード U さん、茨城のね、あのエンジンがいってしまったっていうね、もう80万以上かかるんじゃないかってね、弁償してくれなんて言われましたけどね、こっちは一切お金を払う気はありませんね。見るだけただっていうね。はい、さあ行きますよ。じゃあトロフィオいいですか。スリーアクセルいきますよ。まずトロフィオレーシングカーね、はい、スリーアクセル。いい音してますね。これレーシングカーですね。さあ行きましょう。6000万円のアベンタドール、いいですか。ヤギアラさん、スリーアクセル。さあ、これで勝ちが決まったのかなと思うぐらいの音が出てますけどね。これはあのアベンダ通りでね、エンジンブレーキがかかるんで、こう跳ね返った形の音になってしまうんで有利な部分もあるんですけども、とりあえずね、ジャッジの人4人しかいません。で、2人2人になってしまったら本人通してね、タイマンを張ってもらうというね、こんなゲームがあります。さあ行きますよ。レディーゴどうぞ。はい、すいません、同点になりました。どうしましょう。さあ、もう一発いく、もう一発いきましょうか。いきましょう、ね、エンジン壊るまで行ってみようってね、はい、エンジン壊しちゃいましょう。さあ、もう一度いきましょう。アンコール合戦、レディーゴさあ、決まりましたね。これはね、いい勝負です。同点からの決勝、はい、さあ、子供たち、ジャッジをどうぞ。うわー、逆逆だね、また。さあ、3回戦、さあ、エンジンが壊れるまでやってもらいましょう。そうです。さあ、第3ラウンドいきますよ。いっちゃいましょう。レディーゴー。さあ、4回戦はあるのか。最後は18回の裏まで行っちゃうぐらいね、甲子園の大会になっちゃって。さあ、ジャッジをどうぞ。うわー、どうする、どうしたらいいか。分かりました、原因が、はい、あの右は右しか聞こえないっていうね、はいはい、左は左しか聞こえないっていうね、これは最初から分かってました。そうそう、入れ替わりましょう、ね、申し訳ないですけど、はい、じゃあすいません、あの申し訳ないですけども、いいよ、一人の人のジャッジでいきます。いいですか。さあ、この段階であります。陸王くん、陸王くんね、陸王くんの一人だけの審査にいきます。はい、はい、3人のお相撲さんと乃木坂48のあのこちらに下がってくださいね。はい、責任重大よ、陸王くんね。小学校6年生、陸王、小学校6年生、5年生、6年生、あ、中学生、高校生、あ、高校生ね、はい、はい、高校生の陸王くんが審査します。はい、いいですか。ちょっとエンジンから調子いけないんでね、少し長めにやってもらいます。はい、いいか、レディーゴー、ゴー、オーケー。さあ、拍手、拍手、ね、ここで決勝が決まります。いい勝負してますよ。やったね。さあ、陸王くんに責任重大ね、これはかなり責任重大よ、陸王くん。さあ、いいですか。ジャッジを陸王くんどうぞ。しろー、アベンタドール、拍手。はい、じゃあアベンタドールは1台対戦どっちに、はい、じゃあ村川の谷さん退場です。はい、はい、U ターンします。米木原さんはここ行ってください。
ラッチェ。大丈夫？さあ、出てくるぞ、出てくる。